お疲れ様です。お疲れ様です。今回は、ヒトラー総統率いるナチスドイツの国防軍が開発した、防空戦闘だけでなく連合軍の戦車に向けても砲撃を加えた高射砲、8.8センチ高射砲について解説をする。ロンメル将軍が連合軍の戦車に向けて8.8センチ高射砲をぶっ放したエピソードはあまりに有名だな。ドイツ国防軍にあってはアハトと通称され、連合軍に非常に恐れられた高射砲の解説をしていくよ。なお、ドイツ国防軍の1号戦車から始まる、2号戦車、3号戦車、4号戦車、ヘッツァー駆逐戦車、さらには野戦銃砲、対空機関砲など、ドイツ国防軍の機構戦闘車両や下砲シリーズの再生リストは、概要欄に URL を貼っておくので、ご興味のある方は良ければご覧ください。そもそもだが高射砲ってどの国が始めたの？プロイセンだ。プロイセンってどこ？ドイツだ。第一次世界大戦で英仏米日、さらには帝政ロシアを向こうに回して激戦を展開したドイツ帝国は、複数の両方で構成される連邦国家で、その中心にいたのがプロイセン王国だった。プロイセン王国とフランスが激戦を交えた不仏戦争において、フランス軍の運用する弾着観測気球を撃墜するために、プロイセン陸軍が火砲を用いたのが、高射砲の始祖だと言われている。当時の撃墜目標は気球だったか。時代を感じるね。そして、不仏戦争から時代が経ち、第一次世界大戦に突入すると、航空機が戦場に登場し、気球とは比較にならない速度で、日進月歩の性能向上を見せるに至り、高射砲もそれに並走して進化してゆく。第二次世界大戦でのドイツ国防軍に至っては、対空レーダーと高射砲を連携させることで、効果的な防空戦闘を遂行した。ドイツ国防軍が運用した対空レーダーってどんなやつだったの？ちょっと先の話になるが、1940年から運用が開始された地上設置型の対空レーダー、ウルツブルグレーダーは有名だ。特に同レーダーの改良型は、精密な射撃管制を実現し、ドイツ国防軍の防空戦闘能力を飛躍的に向上させた。話を第一次世界大戦に戻すが、高射砲は、高度の空域を飛行する航空機を撃墜できるよう、砲撃によるショックに耐えうる強度を持ち、長大な砲身と莫大な発射装薬によって高い初速を実現する必要があった。第一次世界大戦におけるドイツ陸軍は、自軍で開発した、後年の高射砲の原型となる火砲を使用するとともに、連合軍からの旅客品も数多く使用して防空能力を磨いたが、敗戦し、エルサイユ条約の締結に至る。このエルサイユ条約によって、ドイツの新生は今ある共和国陸軍は、高射砲開発に関して色々と苦労を背負うこととなる。条約の締結と高射砲開発の苦労とにどんな関係があるの？エルサイユ条約は敗戦国であるドイツの新兵器開発を広範な種類にわたって禁止していたんだ。当然、その禁止項目の中に、高射砲が含まれていたので、表面上、ドイツ陸軍は高射砲の新規研究や開発ができない状態となった。表面上ということは、裏ではやったの？やった。この条約を先達しつつドイツ陸軍が苦労して開発した高射砲は、当初は口径が7.5センチ級の高射砲だったが、同砲をベースに開発されたのが、本動画の主役である口径8.8センチ高射砲の講師となった、8.8センチ FLAK18 だ。18ってどういう意味の数字？1918年に量産開始、ないしは、実戦投入したっていう意味だ。エルサイユ条約の調印が1919年の6月だから、1918年ってまだ第一次世界大戦中だよね。第一次世界大戦終結後に開発したのに時系列合わなくない？君のような勘のいいな逃がしは、だな。これは意図的な数字だ。実際に同砲が正式化したのは1933年、ヒトラーが政権を掌握した年なんだが、条約でがっつり禁止されている高射砲の開発成果だから、イギリスなりフランスなりから何か問責されたら、いえ、エルサイユ条約締結前の大戦中にはすでにありましたよ。それが何かと弁明できるよう虚偽の数字を挿入したわけだ。同砲は、毎分15発から20発という、当時の水準からして驚異的な発射速度を誇り、防空用の砲弾を使用した場合、有効射程距離は8キロに及んだ。また、
四輪トレーラーでの牽引中も砲撃が可能という、野戦にも使用可能な性能を有していた。実戦には投入されたの。同砲が初めて投入された実戦は、スペイン内戦だ。内戦の詳しい経緯は省略するが、共産主義陣営が支援する人民戦線と、ファシズム陣営が支援するフランコ将軍率いる右派の戦いで、ナチスドイツはフランコ陣営に義勇軍を派遣し、そこに同砲も配備されていた。ドイツ国防軍は、スペイン内戦での経験を踏まえ、後年は同砲に防順を装着するなどの改良を試みている。ドイツ国防軍の高射砲は地上から砲撃するから陸軍が管轄したの。いや、陸軍よりも空軍に多数の砲数が配備された。なんで空軍に？軍士間でよくある縄張り争いの面が作用して、ナチスドイツの空軍を率いるゲーリング元帥がゴリ押しをしたのではないか。なお、第二次世界大戦が勃発以降は、陸軍にも高射砲部隊を整備する必要性が認識され、陸軍による 8.8 センチ高射砲の運用も一般化していったけどね。次に開発されたのが、ドイツ国防軍御用達の軍需企業クルップ社の手による、8.8 センチ FLAK36 だ。同砲は、実戦での教訓を参考に改良が施されたんだ。どういった点で改良されたの？まず、機動性に関してだ。8.8 センチ FLAK18 は、その強大な威力と引き換えに、長大な砲身と、重い前備重量による移動の困難という問題を抱えていた。そこで、高射砲を牽引するための砲車をダブルタイヤの新型に換装し、当該砲車の前後いずれにも高射砲を連結して牽引できるよう製造された。また、整備を簡易化するために、砲身にも改良が加えられた。あの長い砲身をどう改良したの？前身である 8.8 センチ FLAK18 の砲身は一体として製造されており、これは砲身の交換時に手間がかかる構造だった。そこで、8.8 センチ FLAK36 では、砲身の内灯を分割して製造し、交換の際には分割された内灯を交換することで、砲身の整備の簡易化を図った。次に登場したのは、8.8 センチ FLAK37 だ。同砲はそれまでの 8.8 センチ高射砲と比較すると非常に特殊な点を有していた。特殊な点？射撃管制の改良だ。すなわち、同砲は観測点から射撃に必要なデータの提供を機械的迅速性をもって処理することで、従前よりも目標に精密な砲撃を加える性能を有していた。この性能も考慮され、同砲は主に固定陣地での防空戦闘を担った。18、36、37の各砲は全く別物なの。部品の互換性はあったらしい。特に、砲身は共通して換装が可能で、一体製造された旧型の砲身が新型の砲火に鎮座する場合もあったそうだ。これらの 8.8 センチ高射砲は、スペイン内戦以降、ドイツ国防軍のあらゆる戦場で活躍を見せた。まず、ドイツがフランスに進撃をした西方電撃戦では、連合軍の戦車に苦闘するドイツ陸軍部隊に業を煮やし、現場があっと驚く高射砲の転用を指令した将軍がいた。誰かなその将軍は？ロンメルだ。マチルダ2歩兵戦車を擁するイギリス軍の機甲旅団に対し、武装親衛隊やドイツ陸軍の対戦車砲は歯が立たず、また、当時のドイツ機甲部隊の主力戦車である2号戦車等で攻撃を加えても、マチルダ2歩兵戦車の装甲を破ることができない事態に追い込まれた。西方電撃戦でドイツの戦車が叶わなかったの？これはヒトラー総統による開戦の決断が早すぎて、ドイツ陸軍の装甲部隊の整備が追いつかず、訓練用に開発された薄い装甲の1号戦車や2号戦車が主力にならざるを得なかったという事情がある。しかし、ロンメル将軍はイギリス軍を撃破するため、本来は空に向かって撃つための高射砲である 8.8 センチ FLAK18 を水平射撃させるという離れ技を打ち、イギリス軍は著しい損害を被り、進撃が停止してしまった。よく思いついたな。これ以降、ドイツ陸軍や武装親衛隊は、対空用の高射砲を対戦車や対装甲車両に使用する効果を認識し、自軍だけでなく空軍の運用する高射砲部隊も巻き込んで、
地上にある目標に対し8.8センチ高射砲を水平射撃するという戦法を常用化していった。特に、同じくロンメル将軍が率いる北アフリカ戦線での8.8センチ高射砲の活躍は類を見ないだろう。空軍の高射砲部隊は陸軍や武装親衛隊の指示に素直に従って地上目標を撃ったの。陸軍の将校が拳銃で空軍の将校を脅して撃たせたというエピソードもあるらしい。また、本来の用途である防空戦闘でも連合軍の脅威として活躍し、高射程を生かして爆撃機を撃墜するなど、空の守りとしてもドイツ国防軍に貢献し続けた。さて、以上の通り、アハトの解説をしてきたが、戦車や航空機を中心にした本チャンネルの機構情報5チャンネルだけでなく、大日本帝国陸軍やドイツ国防軍の軍人、作戦、教育などの解説チャンネルである、秋田号というチャンネルもやっているので、概要欄にリンクを貼っておくので興味のある方は機構情報号のチャンネル登録だけでなく、秋田号もご覧ください。画像の動画は、大日本帝国陸軍を牛耳ったエリート集団、軍闘組と位付された参謀将校罰を養成した陸軍大学校を開設した動画です。陸軍大学校は、記載石原幹事、喧嘩や東条英機、マレーの虎山下智之ら有名どころの軍人の最終学歴であるエリート機関です。受験競争が激しすぎて気の毒になる学校だな。個人的には、東条英機や、徳正穴見コレチカなど後年は陸軍大将まで上り詰めた将軍らが、陸大受験には見事に失敗して、家族がいながら浪人してまで受験勉強に励んだエピソードが好き。陸大生の石原幹事の傍若無人ぶりも興味深いな。ここまで見てくれた人、ありがとう。機構情報号と秋田号のチャンネル登録をよろしくお願いします。